あれなんだよね。なんか、すごいその何、条件を頑張って頑張って頑張った結果、今ね、あれです。告知事項物件に住んでます。実は。告知あり事項物件？告知事項あり物件に住んでますね。事故物件ではないんだけど、そう。まあ、わかんない。どうなんだろう。事故物件の可能性はあるけどね。なんか前の人が、事故物件で、で、一人一回住めば、なんか事故物件じゃなくなるんだっけ？そう。夜ラップしちゃう？さあ、あれだよね。ラップ音のことだよね。ラップをしたいとひまりもあれか、ラップフリースタイルで返すか。フリースタイルで返すわ。じゃあよーへよー、ひまりの家賃予算金みたいな。全然なんか頭回んねえや。まあラップバトルするか。やべ、今のままだと負ける。負ける。こっちにだけ謎の声とか入りそう。投げつける納豆。自己物件 YouTuber 目指す？目指すか？そうなんだよね。なんか、この物件問い合わせた時にさ、なんか、告知事項はありですが、よろしいですかって言われて、告知事項あんの知らなかったってなって、何ですかって言ったら、確かになんかちょっと安いなって思ったんですよねって言ったら、事故とかじゃないんですけど、鳩ですって言われて。鳩？鳩？鳩ですか？もう、鳩ですって言われて。そう。鳩がめっちゃ来ますって言われてさ、鳩かーってなって。ハメドリくんですよ。もうハメドリくんはなんだっけ、コウノトリだっけ。らしいけど、クルッポーですよ。そう。鳩糞もなかなかやばい。今ね、ベランダにね、鳩の糞が5個ぐらい落ちててね、さっきもなんかポッポーポッポーしてたからね、ベランダのカーテンをオラーって開けたらね、2羽が仲睦まじくね、寄り添ってたので、ね、蹴散らしてやったわ。リア充の愛の巣にされてたわ、ひまりの部屋。ひえ、あ、おしどりか。ハメドリかおしどりだ。なんかさ、そう、昨日はね、あんま来なかったんだよね。おとといもね、結構多くて。そうなんだよね。ベランダに CD ぶら下げてもダメなんかな。あれってカラスよけだよね。ハトにも効くのかな。ちょっとハト対策グッズ買わなきゃなって思ってんだけど。ハトが夜寝てる時に捕まえて怖がらせたら来なくなるよ。え、でもハトってさ、めっちゃ菌多いんだよね。なんかカラスとかの火じゃないみたいな。なんかすげえ汚えっていうのが聞いたんだよな。鳥類みんなに効くはず。じゃあちょっとなんか、CD ロムとか買ってきて、なんかあれするか、吊るしとくか、なんかエロゲの動かなくなった CD ロムとか、なんか環境的に絶対動かねえやつとか吊るしとく。でもなんかそういうのできないんだよな、もったいなくて。多分なんか100均とかで空の CD ロムとか買って吊るそっかな。空のネズミと言われるほど汚いって昔なんかで見た。マジか！やべえ、なんか、鳩捕まえてさ、
仕留めてさ、見せしめとして吊るしとこうかなって思ったけど、それ片付けないといけねえの決まりだからさ、あれなんだよね、それ効果ないらしい。なんかね、ユニクリエイトのね、スタッフでお家が農家の人いるんだけど、 CD 吊るすのね、めっちゃ効果あったって言ってた。来ないって言ってたそう、でもね、他のね、マンションのね、他の階の人はね、なんか別にやってる人いなかったから、おい、どうなんだろうなっていう感じ。カラスの死体を模したグッズが効果的って聞いて、それさ、嫌じゃない嫌じゃない、ね、1015号室のひましこ号室の人さ、なんか、ベランダに、なんかカラスの死体5ぐらい吊るしてんだけど、あの人みたいな5ぐらい、ちょっとひましこ号室の人見たみたいな。1045号室か、ひましこ号室だと。やだな、つくちゃんに鳩よけグッズ作ってもらうか、それいいな。でもそれで動画に作ってて吊るしてたら、あー、そこひまりんちだってなるよね部屋数めっちゃ多い、1045号室だから、ひまりのお家はそうなんだよね。だからどうしようと思って、なんかね、鳩よけスプレーみたいなのありますよみたいな、なんか言ってて、これ効果あんのかなって思いながらね、とりあえずアマゾンでポチったよね。タワマンなら、あれタワマンでかいもんね。ひまりもさ、友達んちのタワマン行ったことあるけど、くっそでかかったし、ホテルみてえだったわ。なんかね、下にね、温泉とかあったりすんだよね。もうね、夢のまた夢ですわ、タワマンは。タワマン、防音結構しっかりしててね。なんかステータス的なのは置いといて、普通に配信者はタワマンありなんだよな。防犯も結構ちゃんとしてるしね。そう。なんか、朝とか、通勤ラッシュで、なんか上の方の階の人とか、1階から出るまでになんか10分ぐらいかかるみたいな、気にしたけど。あとは筋肉質だから怪我が治りにくい体質なので、有刺鉄線、バラとかトゲのある植物、バラの構成が苦手。へえ、そうなんだ。あ、だからなんか、鳥撃退スプレー、バラクセーって書いてあったんだ。なるほどね。来た鳩全部剥製にしてもらって飾っていたら全滅するかな。え、あるかなそれ。ちょっとやるか。やるか、それ。10分お腹痛い時やばい。そう、なんか、エレベーターがなかなか来ないみたいなの聞いたことある。友達のタワマンでトイレを借りるとき気をつけないと、サービスでついてる警報ボタンを押しちゃう人がいるらしい。マジで？まあでも警報ボタンって倒れてる人も押せるように低くないといけないもんね。それはやばいな。カラスは死体を吊り下げとくと寄らない。あ、でもハトしか来ないんだよな。ひまりちゃんの部屋バラの匂いに包まれる流れ。いやー、でもなー、犬がさ、コロマルがくしゃいくしゃいになっちゃうからね。あー、そうなんだよなー。